フレンチジェネラルの新作が可愛くなかったことはないんです。いつだってね、もう全部可愛いんですよ。ここにね、ちょっとね、こうつけられるの作ろうと思います。こんにちは、うさんこです。お元気ですか？今日はこちらの布で、まあさほど大きくないバッグにね、つけられるこうポシェット的なのを作ります。材料はこちら、表布、裏布で、表布に貼るキルト芯、あとは持ち手と、持ち手につける D カンとボタン。材料はシンプル、表布、裏布、キルト芯はすべて同サイズです。同サイズなんで、ここね間違って切っちゃったんですよ。気にしないでください。表布です。サイズは34cm×20cm です。この表布とキルト芯は同サイズですよ。ここね間違って切っちゃっただけで、もったいないから、まあ使います。キルト芯のサイズ、まあ、全部くっついているとして 34cm×20cm です。裏布も同サイズです。 34cm×20cm ですからね。全部一緒だと用意しやすいですよね。タブは 4cm×6cm です。ここの 6cm のサイズなんですけど、お使いの D 管 1.5cm ぐらいなので 6cm にしましたよ。お使いのに合わせてください。今回こちらを使っています。2個入りだけど使うのは1つです。あとはお好きなボタンもどうぞ。まずはタブを作りますよ。中心に向かって折ってサイドを縫います。サイドを縫ったら D カンを通して端っこをね、縫い代 5mm で縫っておいてください。こうして準備しておくといいですよね。ちょっとね、布本体は、カットして使います。袋口から12センチのところで折ります。袋口の端から1センチのところに印をつけて、輪になっている方の角と結びます。で、上側は1センチのところと1センチのところを結びます。線で結んだところ、下側は斜めです。この部分をカットしていきます。重ねてカットしちゃってください。ちょっとまあ余分ができますが、まあ、型紙作らずにいきます。表布は裏にキルト芯貼りますよ。私は間違えて切っちゃったんで、ちょっとキルト芯がね、重なるように貼り付けて、まあ使っていきます。もったいないですからね。貼れましたと、間違えて切っちゃったんですね。表布も同様です。袋口の場所を確認して、袋口から12センチのところで折ります。端から1センチと角のところを結びます。上側は1センチのところで印をつけます。線で結んだところをカットしていきますよ。たくさん作らないんだったら、まあ型紙はいらないかなと思います。ちょっとね、無駄が出ちゃいますけど、まあこれぐらいですからいいかということにしています。先ほどつけたタブを袋口に沿わせるような感じで、タブの端を 5mm 出して、縫い代 5mm で仮縫いしました。袋口になる方を縫い代 1cm で縫いますが、返し口を作ってくださいね。一度開いて袋口になる部分をこうね、しっかりと形整えておきます。またね、元に戻すんですけどね。で、あの蓋の方になるんですけど、ちょっと角を丸くしたくなったので、角をね、こう丸く印つけておきます。丸くしなくてもいいですからね。お好みで変更してください。先ほど折った12センチのところをグッとね、ここのところでグッと折り込みます。裏布と表布を重ねます。輪の部分ありますね。輪の部分を中心に1センチ1センチこんな感じにね、開きます。で、1センチ1センチ折り込んで、その間にね、裏布を挟んで、でこのまま一気に縫っていきます。
今回角丸くするので、まあコの字というよりね、角は丸く縫います。丸くしない場合はコの字に縫ってくださいね。サイドは縫い代1センチで縫っていきますよ。カーブはこう押さえを上げつつ、布の向きを変えつつ縫えばさほどね難しくはありません。もうこれは慣れです。私も修行中ですが、まあね、だいぶ慣れてきたかなという感じです。苦手意識を持たずに何度も何度も作ってみることがいいんじゃないかなって思います。角をカットして、ちょっとね厚いところは、問題ない範囲でカットしておきます。カーブが綺麗に出るようにジグザグに縫い代をカットしておきますよ。この一手間でね、割とカーブが綺麗に出ます。返し口は奥の方なんです。表に返して蓋のところ形を整えます。ちょっとねもうアイロンで、見栄えよくなんとかします。返し口ミシンをね、かけちゃうんですけど、ちょっとゴニョゴニョ動くので、仮止め用のね布用の糊でちょっとつけておきますね。その後ね、返し口のところ端から端までズズッと縫い押さえてしまいます。返し口は手縫いで閉じたっていいですからね。で最後ボタンを打ち付けていくんですが、ボタンの位置はお好みです。こうタブの厚みを考慮して、本体のボタンの位置決めてくださいね。できました。完成です。はい、もうすごい簡単にできちゃってびっくり。いいんじゃないですか。でバッグのこの持ち手、なんかちょっと高級感あっていいですね。パンパンと入ってるのはタオルハンカチと、あとねティッシュが入ってるからなんですね。うん、まあね、この蓋につけてるので蓋をしないとこうちょっとグッと上がっちゃいますけど、まあいいですね。ここのねサイドに D カンをつけてもいいですよ。お好みでアレンジしてくださいね。こちらとっても作りやすいです。バッグにつけてみると、まあちょっと紐が長かったけど、まあいっか、中に入れちゃえばいいかなと思いました。カットしてるので横は16センチぐらい、縦は12センチぐらいです。簡単なのでぜひ一度作ってみてください。本発売してます。見てみてくださいね。最後までご視聴いただきありがとうございます。音声配信始めました。聞いてもらえると嬉しいです。Twitter、Instagram もあります。うさんこチャンネルで検索してみてくださいね。ではまた別の動画でお会いしましょう。じゃあね、またねー。